丸のへお越しくださいました。先ほどライブ中にお手伝いいただくお客様に色をついた輪っかを配らせていただきました。輪っかをお持ちのお客様、皆様に見えるように一度高く上げていただいてもよろしいですか。ありがとうございます。それではまずはお手伝いいただくお客様に皆様応援の拍手をお願いいたします。さあ、その中でまずは1名様、ライブを始めるためのお手伝いを早速お願いいたします。さあ、その輪っかをお持ちの方で白色の輪っかをお持ちのお客様、皆様に見えるように大きく振ってもらっていいですか。いらっしゃった。ありがとうございます。では立っていただきまして、お手伝いいただく場所なんですが、私がいますこちらまでお越しいただきますので、ぜひこちらまでお願いいたします。それでは少し遠いですが足元気をつけてステージまでお願いいたします。こちらの方まで。さあ、また後ほどご案内をさせていただきますので、輪っかをお持ちのお客様はしっかりと見える位置に持っていただきまして、すぐ動ける準備と心の準備もよろしくお願いいたします。さあ、またアニマルアクションは会場にいる皆様と繰り上げていきますので、ぜひ皆様の元気いっぱいな掛け声、そして皆様の元気いっぱいな身振り手振りを一緒にお願いいたします。さあ、私から一つ質問です。アニマルアクション初めてご覧いただくお客様、どれくらいいらっしゃいますか。結構いらっしゃいますね。ありがとうございます。2回目以上の方、どれくらいいらっしゃいますか。ありがとうございます。その方は分かってるかもしれませんが、アニマルアクションと大きな掛け声を出していただく場面ありますので、ぜひ初めての方は周りの方、そして私たちと一緒に真似をしながらよろしくお願いいたします。さあ、それではお越しいただいたお客様に今からアニマルアクションを始めるためのアナウンスをお願いしますので、元気いっぱいにお願いいたします。それでは皆様大きな拍手でお願いください。皆さん、こんにちは。アニマルアクションでは皆さんの元気いっぱいの掛け声とアニマルアクションポーズで動物たちが登場します。スタッフにご注目ください。両手をぐるぐる回してアニマルアクションで大きな A のポーズを作ってください。皆さん、準備はよろしいでしょうか。それでは皆さんご一緒に両手をぐるぐる回してせーの、アニマルアクション。どうやら皆さんの元気が足りないようです。それではもう一度両手をぐるぐる回してせーの、アニマルアクション。
ます。